新年明けましておめでとうございます。釣り子 TV です。正月の元旦なんでキーポンですね。今年も三角くじにチャレンジしてみたいと思います。で、今日は勝つためにいろいろ準備をしていて、まずはこれ幸運のダース・ベイダーセーターに黒いスラックスで革靴、こういうラッキーコーディネートでね、準備してきました。で、あとは今日はね、くじに滅法強い釣りガールさんに来てもらってます。人の力を借りて竿を当てていきたいと思います。頑張れますか？じゃあ行ってみますかね。はい、1万円三角くじおめでとう。今日ちょっとラッキーガールに引いてもらおうかな。なるほど。じゃあこちらにですね、はい、こちらから33枚、はい、はい、いきますよ。33個引いてもらって、いろんなところから下とかもある33枚を引いてもらって、最後に集まったら大丈夫。ちょっと一応33とか数えるね。1、2、3、4、5、6、31、32、33枚。よし、じゃあここから開封していくよ。めいちゃん、これね、くじだから開いてるんで。分かった。いきなりラッキーガール来た。200万。ああ、やった、プラスオークマン。どんどん行こう、どんどん行こう。当たりはね、番号が書いてある。番号がね、出たら、チッパン。さあ、竿を当ててください。竿。外れー。はい、外れ。少ない番号とかあたりだな。何番が一番大当たり？番号が少ないやつ、123とか4とか、うん、4とか5とか6とか6とか8とか7が飛んだ。10番ない。おー、200当たり。すご
不幸にラッキーガールペースいいですよ。当たりだ、当たりだすよ。外れ、外れ、はいはい。まあでもね、この外れのやつでもね、何枚か貯めるとルアーもらえるからね。バン、おお、また当たり。すごい。番号少ないやつ出るか。いいよいいよいいよ。200番がいっぱい出てる。自分で引くよりすごい。これ外れかもしれない。外れかも。外れだ。101とか書いてない。書いてる。これなんだ。大当たりだ。そろそろ出るんじゃない？外れ。外れ。外れ出ちゃったよ。あちょぷちょぱ。開けるのがちょっと難しい。こうね、指でこうね、こうやってずらしてあげる。さあ、俺が触ったから外れた。だい、悪い流れを俺が。次これ。あーよ、お願いします。おい、はいはい。さあ来い。おー、当たり当たり当たり。200。あのラッキーガールさん、ちょっと綺麗に破っていただけます。危機一発だった今。次ちっちゃい文字を出す。そうそう、小さい文字ほど当たりだ。いやでもね、十分ね、いい感じで。大当たりでもね、うん、当たりでもね、バン、あー、ポッ、外れ、外れに行きまして、はよ。これ結構だいぶ難しいな。まだまだいっぱいあるから。残念。外れがいっぱいある。うん、まあまあ、でもでも大丈夫だよ。いけてるね。まだまだたくさんあるから。みんなくじ引きだからね、そうやすやすとは当たらない。外れ。じゃあお許しが出たんで開けていきます。よっ、あ、はい、よし、200番。オッケーオッケーオッケー。あれ、100番が出ないの。100番出たら当たりだよ。お、100番出た。じゃあ100番出たら当たりだよって言った。めいちゃん出した、めいちゃん出した。1番出たら、誰？1番出たら当たりだよ。おお、200。ね、めちゃん、ここが見えてきました。さあ、当たりを出してください。ダメだ。おお、外れだ。おお、だいぶ見えてきました。お願いいたします。いやあ、外れ。難しいね、なんか。難しいね。でも、外れも出ないけど。そうそうそう。チーターが出たら、バレたから外れなんだ。ねえねえ、外れが山みたいになってるよ。これでうちらが当てないところまた。
当たり少ないんじゃないかみたいな思われちゃう。頑張って当てる。いろんな期待がかかっている。いやでもこれかなり見事。はい、残念。よし、もうちょっとだ。残念賞にしよう。でも、ね、残念賞のパーティーパーティーしような。残念賞じゃなくて当たりがさ出たらさ当たりしよう。はいはいはい。あの短い番号が出たら大当たり。大当たり、大当たりの、あーね、もうちょっと、もうちょっとだよ。新春の運試しだね。あと3個しか、あと3個で。さあ出してください。めいちゃん出す、うん、はいはい。であと2個お願いします。さあ来い。えい、やっとだ。あと1個しかない。あと1個、はいはいはい。最後の1枚もいい感じの出してくれました。やったー、結構じゃあこれだけ当たり賞が出ました。待ってね、200が200が7と100が1つ、そしてこれが6枚で寝るアイコンと交換できるやつなんで、じゃあこれで出してみます。これが200、7枚あると7枚、はい、そしたら200の箱から7を見つけたら出られる。はい、100が、はい、そしたらこっちで100を100の箱から、はい、外れはここから選んでいただくか、あっちで6枚か、していただいて、はい、そしたら7ついけるよ。でっかい、あ、それエンジンの、それいってみようか。釣れそうってやつやな。こっちのやつ。おお、すごい。
これね、すごい赤いポップバックス選んでくれました。そっち3枚じゃん。これはいはい、フレディ、フレディ3枚ね。じゃあ次はそれ、OK、3枚これ3枚と、はい、あと1枚じゃあ、あ、もうこれで終わりだな。はい、こっちが番号あり、はい、で、200が7枚これが100ですね。はい、サオはどんどん、はい、はい、これが6枚分です、ね、はい、これ1枚でいい。そうですね、1枚で。おすごい、1枚で。なんとこれで、はい、はい、まだまだ竿はいっぱい当たるってことですね。俺が当てなかったんで。これ何日までやってるの？もう読書が出るまでやります。あ、そうだね。ちょっと竿はしっかり皆さんのために当てないでおいたんで、まだまだ入ってます。よろしくお願いします。ありがとうございます。お願いします。はい、じゃあね、いろいろ当たったんで見ていきたいと思いますけども、キーポンのくじはやっぱ外れてもいいっていうのがね、これ外れ券6枚と交換して、結構メガバスのね欲しかったプラグが外れ券で当たりました。そしてですね、結構これが嬉しいのがブレディがね外れ券3枚で手に入ったのと、あと使う2分の1オンスのねラバージグ、そしてここら辺当たりのやつなんですけど、本当にね使うブルースホッグであるとか、あと大人気風神スパイダーとかね、エンジンのねオールクローっていうのかな、こういう感じのがね手に入って、あとね、外れ券1枚でこんなね、これ、デプスのね、バルビューターですね。これ、外れ券1枚で手に入ったり、あとね、これね、ペイフォワードの、1-8 ですかね。これなんかもね、結構使うやつなんで、はい。そして、ダダダダダダッと。こんな感じでね、今勝のですね、イールクローラーですよね、これ。イールクローラーがね、結構ね、お得に手に入ったんで、イールクローラーとか、あとは、ジャッカルの RV バグ 3.0 に、ね、バークレーの、これ使ったことないな、なんかよくわかんないけど、こんな感じでね、結構ね、がっつりと、当たりました。まあまあまあ、あの竿とかは当たらなかったんですけど、その外れ券でもね1年間で本当に使うワームとかがね、実践的なワームが数多く手に入るから、やっぱりねお得ですね。そして実はね、先にね買ったやつがあるんですけど、福袋じゃないんですけど、お正月の初売りみたいな感じでこんなセット、いやーちょっと欲しかったね、欲しくて欲しくて買えなかったメガドックのこのねチャートっぽいカラーね、これがね、まあこれもね結構ね買いたいなと思ってたピンクのね、このダウズワンと一緒にねこういうセットで手に入ることができたんで、ちょっとね簡単な初売り来てよかったなっていう感じでございます。ラッキーガールもお疲れ様っていう感じで、はい、というわけで本日の釣り子 TV はキーポンでね、正月の初売り三角くじにチャレンジしてみたいって、こういった動画でした。また会おうぜ。